おはようございます。ティレット申します。ドラゴンクエストモンスターバトルドビクトリーグレートドラキー最強伝説やっていきたいと思います。いやー、もう魔法使いも僧侶もなんか運で突破したみたいなさことになってんだけどさいやでもね、モンバトっていうのはね、何度も言います、実力6割、運9割。なんでね、はい。何も間違ってはいないと思ったんですよ。実力は6割あります。はい。あと、知識もいるね。知識。知識が17割ぐらいかなと僕の中で思ってるんですけど、皆さんどう思いますかね。さあ、残すところですね。下級職の大会は残り1つとなりました。なんだかんだでね、魔法使いとソウル鬼門だったような気がするんだけど。勝因はここが魔法トーンでしょ？で、勝因ここベホイミでしょ？嘆きの歌とベホイミでしょ？だから今のところ敵のラッキー行動に助けられている。そのまま戦ったら間違いなく負けてます。でも、多分これ鬼コンボ最強伝説でも同じ流れをしてたんじゃないかなと思うんで、今更ですよね。はい。さあ今回はね、いよいよ、お待たせしました。皆様がね、通る最強戦士決定戦。まあ人気職だよね。言っちゃえば。みんな戦士からやるんじゃないかなっていうぐらい人気職。まあ最終的には戦士は HP がね、1300にもない耐久力もあって、まあまとまった火力もある。普通にね、強いユニットへと戦地をしていくんで、実はね、上級職に引きを取らないんですよね。はい。その戦士決定戦。今日はやっていきたいと思います。よし、レッツゴー！さあ。ドラゴンクエストモンスターバトルのビクトリー戦士決定戦だー。まあ大会初期は戦士と魔法使いの2強だったからな、てかそれしかいなかったからな。後々武闘家とかが追加されてったからね、戦士か魔法使いかの2択で戦士の方が人気だったイメージあるな。レディース&ジェントルメン、バトルロードファンの皆さん、つらい変な画力をまた失礼しました。ほんとだよ。最強戦士決定戦が一番最後になるんだもん、大体。縛りの難易度を考えると。さあ、というわけでね、ミスターモリーに出てきてもらいましょう。戦士は火力ですよ。でも、一番、今までの中で、魔法使い僧侶、武闘家、魔物使いの中で、一番火力がある大会になるんじゃないかな。最強の戦士を決める時が来た。おーおー、なんか、髪ツンツンになったの、ワックスでツンツンに立てとるで、こいつ。最強戦士の称号は譲れないぜ。まあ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 、こいつ誰だよってなってるんですけど、僕の流れは。だってレベル上げはすべて僕、ゾーマ様でやってる、ゾーマ様でエスタークをね、ぶちのめしてやってるんで、彼とはいえね、付き合いがないんですよ。さあ、1回戦ですよ。まあ、ここら辺でつまずくプレイヤーを見たことないですね。最強戦士決定戦は、3回戦ぐらいまではつまる人を見たことがないです。3回戦はもう何度も何度も言ってるあの方なんですけど、今回唯一にして不利な点がありまして、それはですね、魔法使、僧侶、武闘家と、なんとかなんとかやってきましたけど、今回ばかりは、職業相性がないんですよ。そう。これがね、かなり厳しいんだよな。HP がだって2000もいかないもんな。まあ、職業相性が発動しないところにね、弊害はね、かなり体験済みでございますが、すでに。鬼コンボ最強伝説でね、経験済みであるんですけど、もう HP が負けてるね。もう HP が負けてるところから始まってるやんか。そうなんだよな、これ。ドラキー面談だから HP が低くなっちゃうし、鬼コンボ最強伝説の時はアークデーモンとかコングヘッドとか、なんかまだ HP 高いかなっていう連中だったけど、こっちは避けないとダメなんだよね。もう避けることに全てを託すって感じだね。さあ、戦士大会に降り立った。バギーを捉えた！行くぜ！微妙な通りだな、おい。まあ、戦士に魔法が通るという点ではまだいいか。あ、いいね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 。いいミス、いいミスだね、それは。さあ、ガッチガチに固めてまいりました。王者の剣で、行きます！おら！装備はですね、伝説の三神器ということで、今回私のチョイスは、またそんなものをチョイスする。いや、ちょうどいい塩梅だと思いますよ、これが。何がちょうどいいんだよ。
大体の人ってここってね、大体山賊の斧とか鋼の剣とかが、まあ、やっとだと思うんですよ、選手大会。何ですか、王者の三神器って。王者の三神器持ってくるやつがおる？普通、大会に。おー、怖い怖い。なんで王者の三神器まとってんねんって、もう序盤でこんなもんまとっとったら、もう相手もびっくりするわな。よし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 。一回戦はいけそうだな。バギー。よいしょ、バギーして、雷鳴拳して、で、次でリーサルいけるかな。いつものリーサルで決めましょうか。さあ、雷鳴拳がとにかく強い。とにかくこの雷鳴拳が強いんだよ。はい、せーの、ほい、よいしょ。381、県内乗ってますね。まあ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 。HP の差がね、まあ今回はな、まああまりなかったからいいけど。お、いい余計、かっこいい。そう、その余計を決勝戦にやってくれればいいだけなんだよ。さあ、決めましょう。いつものことです。合体モンスター召喚、参りましょう。今回はドラキーマで参ります。グレートドラキー登場。すべてを凍らせるつもりだ。行くぜー。はーい。エアー、うん、強い。耐性ない相手には300通るというこの強さ。さあ、2回戦。コンセプトチームですね、簡単に言えば。ライアンに似たチームです、非常に。非常にライアンに似たチームです。こう考えてみると。アタック役の兜小僧に、ホイミンに、まあ、主人公と。なんかライアンを思い、彷彿させますね。問題は敵が魔法の盾を持ってることか。賢いな。鋼の鎧に対して魔法の盾を持ってるのはテンプレみたいなところありますからね。HP はちょっとだけ勝ってるね。王者の剣技でここは行きましょう。ホイミスレムを狙い撃ちしたいところ。で、もし、溜めるとホイミで、遅延されるんだったら、つばぜり合いに勝たないとダメですね。で、そうだね。ガードするよね。魔法の盾。そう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 。そこがあるからな。噛みつきでせーの。よいしょ、よし、よく当てた。いいよ。ホイミスライムに当てればね、ダメージ稼げるから、全然。さあ、王者の剣技で、なんでそんなとこ行った、避けられたーって。そんなとこ行くし、避けるしやな。戦士の判断力は悪い方だからな。おお、ほんとだ。本当になんでそんなとこ行くのみたいなとこばっかり言っとるやん、さっきから。あ、勝ち上げ嫌だな。誰に飛んでも嫌なんだ。お、いいね、いい、いい余計。それが見たいのよ。そう、それが見たいの。俺はそういうのが見たい。それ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 。そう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 。それが見たいの、俺。そう。いい余計だよ。めっちゃ受けてるよ。乗ってる乗ってる。待って、ま、任しとけ。この波に乗るしかねえな。波に乗っていこうぜ。乗るしかない。このビッグウェーブに。よっしゃ、オッケー。まあ、ここで負けるはないからね、基本的に。俺の辞書に、ここで負けるはないんですよ。負けるとしたら次です。負けるとしたら次です。次に、ああああ何してんだ、おめえは。タホラン。タホラン。おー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 、この一旦なんや。誰も攻める気がないみたいになっとるやんか。この一旦誰も攻めて、ああ、一人だけ攻めた、一人だ。ああ、まあまあまあ、食らうな。ああ、痛いな、結構。まあ、誰だよ。誰だ、いきなりルカナを捕らえたのは。すぐそうやって悪さする。お前、前の編集でも、おお、うわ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 。お前、前の編集でもルカナン相当ネタにされてたんだからな。ほんとに。勘弁してくれや。ガード位置高えな。まあ、でもこれだったら、勇気逃げもできると思うんで、あんまり取っていきましょう。よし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 。いい、OK。あ、まあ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 、仕方ない仕方ない。ここの方意味は仕方ない。もしあれだったら、つばぜねも勝ってるんで、勇気逃げで、勝ちたいとこっすね。立ち上げ怖いよ、強いよこの技。いや、痛いな、強いな。
強いなぁ。カブト小僧は普通に強いからな。うん。はい。よいしょ、いいね、まとまったダメージ出ねんね。おっと、これはおい、よいしょ。おっと、506か。おっと、506なんだ。へえ、そうなんだ。じゃあ、とどめ。グレートフルブリザーダーン、いてつきなさい。はい。よいしょ、うわははは、強い、強い。鬼コンボより強い威力はある。はい、来たー、パッチョー、こいつです、皆さん、こいつです、こいつ。そのこのモブみてえなやつが一番強いんだよ。選手決定戦は。さあ、魔法の鎧と聖堂の盾っていうね、割といい勝負してんですよ。で、まどろみ斬りというものを持っています。一見戦士相性ないじゃないですか。戦士相性もないし、一見普通になんか勝てそうじゃんみたいなパーティーなんですけど、恐ろしいのが本当に恐ろしい。何が恐ろしいかって、これ鬼コンボを最強伝説にも言ったんですけど、敵はですね、光の玉を使うことなく、3ターンで勇気を貯めることができるんです、このゲーム。いや、こっちは貯まりませんよ。いや、こっちは3ターンかけて光の玉使ってやっと貯まるんです。向こうは、光の玉なしでも3ターンで貯まります。はい。ちょっと待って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 4ターン目に倒せるんじゃないかっていう希望を、スーパーハイテション、ちょっと待って、いろいろと説明してる間さ、攻撃全く通ってねえぞ、さっきから、みんな。はい、よいしょ、なんでお前が受けてんだよ。さあ、ここだな。何が恐ろしいって言うと、こいつつまずり合いで勝たないとダメなんです。こいつにつまずり合いで押しかけないと負けます。つばぜに気づけるかどうかです、こいつに勝てるかどうかは。とりあえずここ勝っておきたいね、勝たないとやばい。よっしゃ、オッケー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 、こうなれば大丈夫です。逆につばぜを仕掛けなかった場合、4ターン目に隕石が飛んできて負けます。お、いいね、それいいぞ、超音波。よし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 、ブルブルを封じんでんのでかいぞ。だーん、もう君はもう、君というやつは本当に、お前というやつは本当になぜスグルカなんです、遊び出すんだ。自分がね、使える呪文をね、十分に振るっていくね、その息は認めるけどさ、お前何してんの。お前何しにこの戦場に来てんの。頼むからルカなんとか言うので遊ばないでくれる。咲きました、ここです。そうです、3ターン目に賢者の石をしてくるんですよ、この方。なんでスーパーハイテンションしか持ってない時代で、で、あ、これいけんじゃねっていうように思わせておいて、賢者の石で回復してからの隕石ですよ、隕石ですよ。本当にもうこのコンボ食らった実況者何人見たと思ってるの。俺はかなりの、ね、比率で見てるんで、それをね、僕は許しません。パッチョに叶えた人って結構いると思うんですよ。この最強戦士決定戦。いいねー、最強戦士決定戦で、パッチョに叶えた人って結構いると思うんですよね。まあ、まどろみ斬りも普通にね。お、いいねー、避けるね、今回。今回ジャンプの変身を何回入れよう。めっちゃ避けてんじゃん、今日。まあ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 、本当に避けてる、避けてる、避けてる。数値以上の耐久力を出している、今回は。OK, OK, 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 OK. で、ここは、普通にやります。普通に全体攻撃を擦ります。まあ、噛みつきになっちゃったけど、痛い。まあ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 、勇気た、このターン溜まるんで、とどめがちしましょう。大丈夫、大丈夫、大丈夫、大丈夫。あと2体溜まる。この1ターンで1200は削られないに。まあまあまあ、仕方ない、仕方ない。ここは必要経費、必要経費。だからパッチョに対して、削り勝ちを狙おうとしたらもうダメですよ。
とどめ勝ちしないとダメです、こいつは。賢者の石使う関係上。バギーを唱えて、よいしょ、オッケーよ、大丈夫大丈夫。勇気溜まりました。勇気溜まりました。これで大丈夫です。ちなみになんで雷鳴剣をチョイスしてるかって、この王者の剣技チョイスしてるかっていうと、パッチのせいなんですよ。キラーマシンがいて、魔法の鎧着てる戦士には、王者の剣着て分からせるしかないんでね。だからこその王者三神器で僕は挑んだんです。もう正直こいつが決勝戦でいいよ。さあ、パッチョよ。我が洗礼を受けてもらおうではないか。お前が散々やってきたとどめの一撃。山のように大きなマシン。ああ、画面が真っ暗になった。さあ、無事に準決勝を終えまして、ここでシールになりましたね。いやー、ここで負けても大丈夫です。うむ、流れを使うと一気に決着。戦士らしく豪快なバトルだったぞ。確かにな。でもさっきのさ、パッチョ戦のさ、一旦目さ、俺がなんかペラペラ解説してる時にさ、なんかみんなガードするだの、避けるだのでさ、なんか、流れが全然できてなかったけどね。まあ、つばぜに勝ってから流れが来たね。うん。さあ、こいつですよ。こいつ誰だっけみたいになってるんだけど、まあこいつはそんな強くないっす。さあ、決勝戦です。ちゃんと職業相性を発動させてきますんでね、その点は心配ありません。さあ、問題はこのね、2900という高 HP をどうするかですね。ボストロートゴーレムというね、もう、うわー、高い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 。2900!HP1000 ぐらいの差がついてんな。さあ、まあ、いかにもって感じだよね、戦士のパーティーとしては。まあ、戦士らしいパーティーですよね、こうしてみると。なんか死神の盾持っとるだけのは気になるけど。さて、どうしましょうか。どう攻めていこうかね、ここは。まあ、とりあえず、ゴーレムのラリアットとか必殺のあ、コークスクールブローか、コークスクール、うおーっと、スーパーハイテンション。ここはスーパーハイテンションか。そういや。一旦目にそうやったな、お前。一旦目からね、SP を切るというね、なかなか勇気のある行動をしますね。さあ、問題は、ボストロールの痛恨の一撃の場合なんだよな。痛恨の一撃は回避できないからな。さあ、ちょっとここの避け大事だよ。よしよ、よけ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 よ、いってーなーいって。避けてくれー。ここ避けないときつい。この一旦避けないとマジできついぞ。ああ、さっきまでのピヨンピヨンとしてた回避率はどこに行ってしまったのか。置いてきたんか？バギで？よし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 。バギでだいぶ打点が出る。さあ、痛恨の一撃。まあ、スーパーハイテンションなんで普通の一撃になりますね。よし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 。まあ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 、オッケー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 。で、王者の剣技はボストローンに当てたいところですね。はい、どこに振ってるんでしょうかね。よいしょ。どこに振ってるんでしょうかね、君は。本当に。こう。こいつ2ターン目仕掛けてくんだっけ？それだったら、2ターン目合体モンスターでもいいかも。あ、そうだよね。こいつ仕掛けてくんね。自分から。それだったら、そうだね。合体モンスター召喚の方がいいね。とりあえずまあ、挑まれたからには、勝たせてもらおうかな。よし、オッケーあんだ、それだったら合体モンスター召喚でいいんだよな。ここは単純なプレミか。なぎ払うか。避けようか。うわ強いな。あれこれご利用される、これご利用されるやつ、あれ黒ブレと、黒ブレみたいな感じ。あれか黒ブレみたいな感じか。コモンがドラゴンレアに絶対勝てへんやん、あれか。コーンがドラゴンレアに絶対勝てへんようなさ、あれか。レア度の差には逆らえないみたいな。そういう感じの戦い見せられとんのか。そう、黒ブレのボストロールって身の守り、皆さん知らないと思うんですけど、黒ブレのボストロールって身の守り高いんですよ。黒ブレのボストロール信じられないんですけど、身の守り高いんですよ。なんでですかね、あれ。あの見た目で、やばい、ちょっと待って、ちょっと待って、それやばい、避けろ避けろ避けろ、痛い痛え、え
おっと相手の攻撃、え通行の刺激は避けられない、避けろ避けれないって良くも悪くも気持ちいい負け方したわ